僕はドロシーが大好きでした。故郷のカンザスに帰るために前を向いてずっと必死に頑張っているドロシー。家の場所がわからなくても、西の魔女に捕まっても、オズの魔法使いがいなくなってしまっても諦めない。仲間たちとたくさんの苦難を乗り越えた末、銀の靴を3度叩いて魔法の力でお家に帰っておばさんと抱き合う。僕にもきっといつかそんな魔法とハッピーエンドがやってくると信じていたかったのです。あ、おばあ様、おかえりなさい。はい、かよみさんにいろいろと教えていただいていました。はい、おばあ様。私、早くかよみさんのようにセンスを。いろはさん、誰かとお話。おばあ様、お帰りなさいませ。はい。ええ、お母様からもそうお言葉をいただきました。千手と銀河座の名に恥じぬ天頂の星となります。ありがとうございます。いろはさん、稽古場に戻りましょう。いろはさん、お姉ちゃん、私、早くセンスが欲しいです。もしも私にセンスがあったら、お姉ちゃんみたいになれますよね。そうしたら、おばあ様やお母様たちも期待してくださると思うんです。それは、そうですね。一緒に頑張りましょう。私も心から応援しています。今日は久しぶりに基礎練習をしましょうか。あなたがこれからどんなセンスを身につけたとしても、基礎的な技術は必ず役に立ちますから。はい。私、早くお姉ちゃんみたいになりたいです。ありがとう。もしも、私にお姉ちゃんみたいなセンスがあったら、幾度その言葉を口にしたことでしょう。けれど、センスも魔法も訪れないまま、僕は小学校の卒業を目前に控える時期になっていました。そこで、僕の名前は呼ばれませんでした。僕に与えられた役は、南の国の女王、グリンダ。物語の最後に登場する、皮肉にも、最も力のある魔女の役でした。銀河座は、演劇の聖地、浅草でも名を馳せる大劇団。その児童部にも才能あふれる子供たちが多く集います。僕に与えられたのは、セリフも身振りも少ないけれど、
有名なキャラクター。千手系の顔向けと舞台の品質維持を兼ねるつもりだったのでしょう。メインキャラクターを務めるのは僕じゃない。だって優秀な役者なんて銀河座には星の数ほどいるのですから。あ、おばあ様、申し訳ございませんでした。はい。ありがとうございます。頑張ります。ありがとうございます。おばあ様、お母様、失礼します。はあ、私にお姉ちゃんみたいな。どうすればよいのか、僕の中には答えが出ていました。もうあんな失敗はしない。銀河座という世界に僕がいることは千手家にとって望ましくない。時は過ぎ、中学生になり、そして僕は